皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのトシです。中学校の歴史3分チェックプラスアルファ、今回は古代文明の特徴についてお話します。この3分チェックプラスアルファという動画は、まず3分間で大切な言葉を覚え、次に穴埋め問題をやってその言葉を覚えているかどうかをチェック、最後にプラスアルファとして簡単な問題を解いていきます。前回の動画で4つの古代文明、地図上の位置と川の名前、文明の名前も覚えましたね。今回はその中から3つの文明の特徴、これをお話します。なお地図上の位置については前回の動画を参考にしてください。では始めます。まずエジプト文明、これナイル川の流域で生まれました。紀元前3000年頃、小さな国を統一した国家ができました。ここでは1年を365日とする太陽暦、これが発明されて、文字、象形文字というのが使われていました。2つ目はメソポタミア文明です。チグリス川とユーフラテス川、この2つの川に挟まれた地域、ここで生まれましたね。これでは青銅器が作られて、くさび型文字という文字が使われていました。そして月の満ち欠け、これをもとにした太陰暦という暦、これが発明されました。そして紀元前18世紀頃、この地域を統一したハンムラビ王という人がハンムラビ法典という法律を整備しました。3つ目はインダス文明、これインダス川の流域で生まれましたね。これは紀元前2600年頃、道路とか排水溝、これが整備された都市が栄えました。ここでは青銅器が作られて、インダス文字という文字が使われていました。しかしこのインダス文字、まだ解明されていないんですね。ですからインダス文明についてはほとんどまだ分かっていないことが多い、こういうことが言えます。ただこのメソポタミア文明とインダス文明の地域、交流があったことがこの遺跡の中から分かっています。今回覚えるのは5つの言葉です。太陽暦、象形文字、くさび型文字、太陰暦、ハンムラビ法典です。ではもう一度私文章を読んでいくので、この赤い文字の部分ね、確認しながら覚えてください。エジプト文明、ナイル川の流域で生まれました。紀元前3000年頃、小さな国を統一した国家が作られて、ここでは1年を365日とする太陽暦が発明されて、象形文字が使われていました。メソポタミア文明、チグリス川とユーフラテス川、この2つの川に挟まれた地域、ここで生まれたのは紀元前3000年頃、都市国家が作られました。青銅器が作られて、くさび型文字、これが使われていました。そして月の満ち欠けをもとにした太陰暦という暦が使われていました。そして紀元前18世紀頃にはハンムラビ法典という法律ができました。インダス文明はインダス川の流域で生まれた文明で、紀元前2600年頃、道路や排水溝が整備された都市が栄えた。そしてここでは青銅器が作られ、インダス文字が使われていたんですけれど、インダス文字まだ解明されていないので、この文明については分かっていないことがたくさんあるということです。では次は穴埋め問題をして覚えているかどうかチェックしていきます。では穴埋めをして、先ほどの言葉覚えているかどうかをチェックしましょう。この棒線部分に数字が書いてあります。私が文章を読んでいくので、この棒線に入る言葉、この番号のところに入る言葉、私と一緒に言ってみてください。では始めます。エジプト文明、ナイル川ですね。紀元前3000年頃、小さな国を統一した国家ができました。1年を365日とする太陽暦が発明され、
象形文字が使われていました。メソポタミア文明、チグリス川とユーフラテス川に挟まれた地域ですね、こちらも紀元前3000年頃都市国家が作られました。青銅器が作られ、鎖形文字が使われていました。月の満ち欠けをもとにした太陰暦が発明され、紀元前18世紀頃ハンムラビ法典という法律ができました。インダス文明はインダス川の流域で生まれた文明です。紀元前2600年頃道路や排水溝が整備された都市が栄えたと。そしてここでは青銅器が作られてインダス文字が使われていましたけれど、インダス文字はまだ今も解明されていないので、この文明わからないことがいっぱいあるということです。もう一度いきます。エジプト文明、ナイル川ですね。紀元前3000年頃小さな国を統治した国家が作られたと。1年を365日とする太陽暦が発明され、象形文字が使われていました。メソポタミア文明、チグリス川とユーフラテス川です。紀元前3000年頃ですね、都市国家が作られ、青銅器が作られ、そして鎖形文字これが使われていました。月の満ち欠けをもとにした太陰暦が発明され、紀元前18世紀頃にはハンムラビ法典という法律ができました。インダス文明はインダス川で、紀元前2600年頃、道路や排水溝が整備された都市が栄えました。ここでは青銅器が作られてインダス文字が使われていました。だけど分かっていないことが多いということですね。これらの3つの文明に共通している部分、何か分かりますか？それはいずれも大きな川の流域で生まれ、農耕とか牧畜が発達して文明が生まれていったと。こういう部分がこれ共通しているんですよね。こういうことも皆さん覚えてください。ではプラスアルファで簡単な問題をやっていきます。ではプラスアルファで簡単な問題を解いていきます。私が問題文を読んだ後答えを言います。答えを言う前にはいと声を出すので、そのはいの後で皆さん私と一緒に答えを言ってみましょう。お願いします。では始めます。次の質問に答えましょう。1番、エジプト文明ではどんな暦が使われていましたか？はい、太陽暦。2番、エジプト文明で使われていた文字は何ですか？はい、象形文字。3番、メソポタミア文明で使われていた文字は何ですか？はい、鎖形文字。4番、メソポタミア文明ではどんな暦が使われていましたか？はい、太陰暦。5番です。紀元前18世紀頃メソポタミアを統一した王が整えた法律は何ですか？はい、ハンムラビ法典。どうです、言えましたか？もう一度やってみましょう。いきますよ。1番、エジプト文明ではどんな暦が使われていましたか？はい、太陽暦。2番、エジプト文明で使われていた文字は何ですか？はい、象形文字。3番、メソポタミア文明で使われていた文字は何ですか？はい、鎖形文字。4番、メソポタミア文明ではどんな暦が使われていましたか？はい、太陰暦。5番、紀元前18世紀頃メソポタミアを統一した王が整えた法律は何ですか？はい、ハンムラビ法典。今回は古代文明の特徴についてお話ししました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。